先日の夜中ですかね、夜中にちょっと息を引き取ってしまって、すごい優しかったです。すごい可愛がってもらった曲があります。今日は一旦この時はもう気持ちを切り替えて、自分の指に向かって挑んで家に帰ったら、しっかりとその自分のおじいちゃんに挨拶ができたらいいなと思っています。検討